私の店と祈るのよ赤い口紅ガードル決めてこれが私の決意今日もみんなを見定めるあの人2万彼1万今日も見定める大神山が眠る頃私の店と祈るニューボトルがずらりと並ぶこれが私の金曜日朝日の当たるベッドの中で1週間